知らざあ言って聞かせやしょう。浜野正子と五右衛門が歌に残せ死ぬすっとの種はつきねえしりが浜以前を言い合いの島で年季勤めの都合が淵百味で散らす巻き線を当てねこざらの一文庫百が二千と再生の靴ねえ銭声だんだんに悪事は昇る神の宮岩本園で甲冑の枕探しも度重なりお手長甲の歌つきにとうとう島を追い出されそれから若衆の筒もたせここやかしこの寺島で小耳に聞いた音合いの二ぬこわいろで恋すり語りなさいゆかりの弁天小僧菊之助た俺がことだ。テルベットロワ、ワウカム。